大型の台風8号が接近中ということで、今日は台風の備えを確認していきたいと思います。家の周りの確認をしましょう。屋根や壁の点検はもちろん、植木鉢や自転車など飛ばされる可能性のあるものは家の中にしまいます。非常用品をチェックしましょう。こちらのチェック項目を参考にしていただければと思います。家の近くの道路の用水路やマンホールの位置をチェックしてください。万が一冠水や浸水が起こった場合、濁った水でですね、マンホールの蓋なんかが外れていても見えなくなる場合がありますので注意してください。本格的に台風の影響が出る前に少しでも備えておきましょう。それではまた。こちらのリンクよりチャンネル登録よろしくお願いします。